よろしくお願いします。それな、今日も暑いね。なんか普通に暑すぎて、なんか窓とか開けてたけど、もう熱風がさ入ってくるから、暑くて暑くて、もう冷房使っちゃうよね。クーラー今はついてますね。暑い、暑すぎる。音楽の日見てた、見てます。もうずっとついてる。今日はもうね、お家にいまして、お昼にパッて起きた。ネモハも良かったですね。最高すぎた。ももちゃんが黒マスクしてたのが似合ってた。でいつもその普段からももちゃん黒マスクしてるイメージがあるから、すぐももちゃんって分かった。目立ってたね。あれはもう本当に筋肉痛ダンスですよ。ロックダンス初めての領域。体力作りを頑張らないとですね。エイトの5周年のライブの動画を見て気になってきました。5周年ってどこでやりましたっけ。あ、山梨ハートの独占権やった時ですね。ありがとうございます。みんなすごいすぐにパッて答えてください。寒かったね。でも山梨のハートの独占券はなんか意外とすごく評判が良かった。寒かった、本当に寒かった。花火めっちゃ綺麗でしたね。花火見に行きたいな。私お祭りも行きたいし、もう夏らしいことめっちゃしたい。そう、いつから
自粛で自由に行けなくなったんだろう。もう結構長いですよね。ね、そう、花火大会とか結構中止になったりしてて、なんか動画 YouTube とかなんかその専門の人、花火を撮ることを仕事にしてる人の動画見たりとかしてたな。花火ってあのパーンって上がって、こう生で見た時にこう火がもううわっかかるんじゃないっていうあのスリルがいいんですよね。あの音とちょっと匂いとがいいんですよね、花火ね。暑くて蚊がいるからもうめっちゃかゆいんですけど、でもそう、すごい虫除けスプレー振って花火見に行った記憶。普通に手持ち花火もしたい。お祭りの屋台とかもいいですよね。なんか夏結構去年とか予告なしでいきなり花火打ち上げましたとかテレビとかでさよく言ってて、なんか花火の音とかたまに聞こえてくる時なかったですか去年。なんか普通にホテルとかにいて、うわ花火の音聞こえると思って外見たら全然見えなくてで、そしたら SNS とかで、あ、花火打ち上がってるとか、上がってたから。奇跡ですよね、見れたら。花火、普通に手持ち花火とかしててもめっちゃ蚊に刺されるから、もう虫刺され無比を常備してる。っていうか私この前チーム4か8の公演どっちか忘れたけど、公演中にこのここのここになんか虫刺されてた、蚊に刺されて、なんか違和感っていうか痒いと思ったらプクってなってて公演中に蚊に刺された。でも無比塗ったら一瞬で治った。公演後にはもう何事もなかったような肌に戻っててびっくりした。衝撃。大型は刺されやすいね。そうですよね、大だからさ。TikTok 毎回好きよ。 TikTok 撮りましたよ今日。またちょっとずつ載せていきます。
梅雨明け嬉しい。普通に暑すぎるけど、いつから秋ですかね。秋が待ち遠しいです。もう9月とか、9月10月はでももう秋か。で、秋って短いですよね。10月、もう夏早く過ぎて。90、11月か。そっかそっか、やばすぎ。もう暑い溶ける。なんならもう春が待ち遠しいもんね。でも春が来てしまったら夏も来るからね。複雑。あっという間に21歳になりそう。確かにそれだ。この夏したいこと、なんだろうね。この夏したいこと、でも花火見たりしたい。暑すぎるから、ちょっともうちょっと涼しかったらいいのにね。そう、日焼けもしちゃうし、もう日焼け止め一個なくなりそう。もうそろそろ、去年に使おうとしてた、まだ開けてなかったやつがあって、でそれを使ってたんですけど、もうあとちょっとでなくなる。オリンピックは見る。見たい。いつだっけ。でももうあと1週間とかですよね。どう見ても夏に弱そうよく言われます。夏は苦手です。日焼け止め未開封なら1年過ぎても大丈夫なの。いや、そこなんですよ。分からず使ってて、でももったいないからとりあえず使ったよね。サッカー始まってるのに今気づいた。あ、サッカーありますよね今日。私は音楽の日がついています。テレビ、エイトの日楽しみ。セットリストが来ました、やっと楽しみです。でももう7月ってびっくりかも。それか今頭の中で、あ、ゴールデンウィークっていつだっけって思ってカレンダー見たらもう7月だった。ゴールデンウィーク終わってた。衝撃的。外れちゃった。マジか。フォクシーしか当たらなかった。
意外と今回外れてる方多いかもしれない。でも今回はキュートとフォクシー両方あるんで大丈夫。どっちも出るからね。もうやば、お盆になるのか。ちょっとお盆ってそのお盆休みっていうのそんなに経験したことないんで、あれいつからか覚えてわからないけど8月とかか。レッスン大変そう。確かに結構詰まってましたね。でも楽しみ。エイトの日カリカリ梅食べて頑張ります。もう少しいろんなことに興味持とうね。いやそれ本当に思うよね。なんか多分興味持つの遅いんですよね。流行りとかも流行りが終わりかけの時に興味持ち出すし、8月13、14、15、16が、じゃああと1ヶ月後だ。ああ今年のゴールデンウィークは熊本と茨城のツアーがあったね。そっかその時期なのか。もう季節感なさすぎですよね。今何月かとかも把握せずにやってるのすごい。今タピオカだし、いやタピオカはもう結構私は結構前にブームは過ぎてて、服はタピオカ柄着てるけどあれです。飲むのはもうだいぶ前、去年ぐらいで終わった。でも今何流行ってるんだろう。あマリトッツォみたいなあれだ。パンにクリームめっちゃ挟まってるスイーツは、ま、あの流行ってますよね。食べたことないけどすごそう。皆さんが今流行ってるの何ですか。私の中で今流行ってるのは炭酸水とあとパスタサラダ、セブンイレブンのあとは流行ってる、あでも無地の T シャツとか、シンプル T シャツにハマってる。あトゥンカロン、いやトゥンカロンはね流行ってるよね。でも結構前から着てるけどね。そうなの、炭酸水飲むようになりました。でも結構夏だからな気がする。夏場は結構炭酸飲みたくなる。でも炭酸水です、微炭酸。てか色白すぎ。いやなんかあのこの前のチーム4の公演、おとついかの昨日の昨日おとついのチーム4公演の時になんか着替えてたらリラに「てかセリカ色白」ってめっちゃびっくりされた7年ぐらい一緒に
活動してきて、今このタイミングでてか知ろうってめっちゃ惹かれたかな言われた。そう、きょうちゃんの生誕、そうなの、結構最近着替えてたらめっちゃ言われるんですよね。本当に白いね。なんかね、そうなの、結構もう長いじゃないですか、チームメイトになって。だからあ、すごい今でもびっくりしてくれるんだって思って、ちょっとびっくりしてるのにびっくりしたよね。でも確かにね、外に出る機会が少ないし、それでまあ外に出ても変わんないっちゃ変わんない気もする。でもやっぱこの手は、ここの手は日焼け止め塗っても手を石鹸で洗ったりするから、ここからここは白いけど、ここからここは日焼けしてるもんね、やっぱり。あとサンダルとか履いたら足の甲とかはちょっと焼けたなって思う。あ、22日劇場公演当たった、イエーでも日焼けしても戻りますよね、冬とかになったら。あれってなんでなんですかね、結構戻るよね。あ、皮膚が入れ替わるみたいな感じ、不思議ですね。目眩しい、最近外歩いてたらまあ太陽が眩しいんですけど、日傘差してるから結構マシかなと思ってるけど、床とかからのこの反射でめっちゃ目も眩しい。今日は何してた？今日は特に何もしてないですね。買い物に行って、
なんか本とか読んでたかも。でも嬉しい。美咲ちゃんがセリちゃんめっちゃ可愛いし、好きなものとかすごく一緒なので、これからも仲良くしたいって。荒牧ちゃんかな。嬉しい。会う機会がねないからさ、やっぱり会いたい。ね、目からやっぱ日焼けするもんね。やっぱサングラスとかね必要ですよね。でも最近 UV カットのコンタクトとかもあるじゃないですか。まあ目悪くないかあんまつけないけど、なんか舞台の時からカラコンが結構あって、家にたまにつけるけど、 UV カットって書いててすごい嬉しくなった。めっちゃいいやんと思って。物によると思うんですけど。レイちゃんもママから一緒に食べに行きたいって言ってたね。でなんか昨日のショールームで、なんか私のエイトの推しメンがカレンちゃんとレイちゃんの推しマシしましたみたいな言ったら、早かった、レイちゃんに伝わるのファンの皆さんが伝言してくれたのか、早っと思って。UV カットしないと白内障に早くなる。何それ、衝撃的。でも目は本当にね、眩しいと本当に涙出てくるもんね すぐ言います、伝えました、ありがとうございます。自分からね言うのもちょっと恥ずかしいじゃないですか。直接こっそり、あ可愛いなって思ってたんで、言っていただけたらまあ嬉しいっちゃ嬉しいです。なんかいいサングラスありますか、おすすめの私もなんかシルバーのサンダル欲しいって言いながら、結局見るだけ見て全然買ってないし、メガネもね結局見るだけ見て買わなそう、このまま。だけどおすすめのがあれば教えてください。物欲はまあ普通にそのインスタとか見てたら、なんかあこれかわいいとか欲しいなとかはあるんですけど、まあ節約タイムですよね節約していこうっていう、そのあれ、ドフの UV カットの透明メガネするだけで目が楽。へえ、透明でもいいんだ。こういうのはどこを開くからダメ。ああそういうこと、色付きのサングラス。そうですよね、なんか私帽子もかぶるしマスクもするしメガネもしてたらさ、もう不審者サングラス買ってもかけなそう。そうなんですよね、つけるのかっていうね。まああったらつけるんでしょうけどまあそうですね、つけなそうっちゃつけなそう。
お、意外ともう7時32分、40分になったらランキング読んじゃいますね。明日も配信しよう。明日は起きれたらお昼とかに配信する。まあ多分頑張って11時とかだけど、多分10時ぐらいに起きるんで予定では。お昼かな、夕方か。だんだん明日の予定があるのよくわかんないんで、それ次第。そう、朝ではないね。いや、わかんない。予定によるね。今日は何時に寝る？今日は、11時とか12時とかには寝るかな。海賊王のアニメ見ないの？え、見たい。でも内容が分かんないもう誰か教えて。ね、明日意外と日曜日。映画見に行きたい。でも混んでる。めっちゃ手でかく見えるおもろ。明日の外出ありますか？いや、どうだろう。予定があればまあ出かけるかもしれないけど、まあ暑いしおとなしくしてるかもしれない。竜とそばかすの姫見てきた。気になってるやつ、なんかめっちゃ話題になってるよね。面白そう。
明日はマジで暑そうね。溶けるよね。熱中症には気をつけましょうね。あ、テレビ、花火、花火みたい。鹿児島。38分。お、すごー綺麗ですね音楽の日実況みたいになってる。わ、花火だ。テレビで花火やってますよ皆さん綺麗、めっちゃこれは。すごい、生で見たらもっと綺麗なんだろうな。いいですね。うわ、すごっ、このアングルすごっ。ピンク綺麗、すごすぎる。もう花火見れちゃいました最高。鹿児島行きたい。ツアーで1回だけ行ったことあるかな。今年の夏の目標終わった。終わった、花火見れちゃった。もう一個決めよう。なんですか、でも普通に手持ち花火したいよね。私、まあお祭りは多分まあこのご時世だから無理そうかな。普通に夏、あ、かき氷食べたいわ。ふわふわの普通なんかお店の氷に2000円ぐらいするかき氷ふわふわのなんかよくインスタとかにある、もうふわふわの氷にトッピングめっちゃあるみたいな。チョコミントか抹茶小豆とかそういう感じのやつ。そう、かき氷、氷にね2000円とかするやつたまにあるじゃないですか。すごいよね。で普通のザクザクしたお祭りとかで食べるシロップかかったやつも美味しいよね。本気で暑い時に食べる。40分だ。じゃあランキング読んじゃいます。
13位、ラボーナアットセリちゃん、今日の服かわいいねさん、ありがとうございます。書いてないけど。12位、長野セリコアット、そうなんだね、そうなんですよ、そうなんだはにゃさん、ありがとうございます。わら。11位、中心アット、今日も真っ白ですねさん、ありがとうございます。書いてないけど。10位、ひであきアットセリちゃん、エイトの日楽しみさん、ありがとうございます。それな、楽しみ。9位、吉本レッツアット、もうセリちゃんしか見えません、セリカラブさん、ありがとうございます。嬉しいです。8位、スイカの種アット、エイトの日は昼より見に行くからね、ありがとうございます。イエーイ、ワクワク。7位、くるりんアット、22日の雫公園、セリちゃんうちは持っていくね、楽しみ。イエーイ、ありがとうございます。うちは見つけるぞ。6位、ブラックドッグアット、今日も可愛すぎさん、ありがとうございます。書いてないけど。5位、アッツアット幸せリカ、22日の公演楽しみやでさん、ありがとうございます。それだ。4位、7番目のおっさんアット、せいちゃん前髪伸びたねさん、ありがとうございます。書いてないけど。3位、淡路の黒ひょうアット、TikTok 楽しみさん、ありがとうございます。書いてないけど。2位、わきぴっぴアット、セリカが眩しすぎて直視できんからグラサンかけたわさん、ありがとうございます。イエーイ、本当ですかね。1位、赤いゾウさんアット、チームエイトヘナチョコサポートさん、ありがとうございます。イエーイ、今日も皆さんありがとうございました。このギフトめっちゃ可愛いですね、夏っぽ。なんかクーラーかな、めっちゃ喉乾燥してるかも。ピエン、じゃあアフタートークしますね。まあ多分8時ぐらいかな、そのぐらいまで喋りますね。クーラーって謎やられるよね。何話そうか。こまめな水分補給、それな。夜ご飯はまだです。起きた時間遅くて、朝ごはんっていうかお昼ごはん食べたのが2時とか3時だったんで、お腹空いてなくて、それでまだ食べてない。朝昼ごはんサッカーかもしれない、サッカー見ようてりかも一緒オリンピックで一番見たいな。何があるっけ、いっぱいあるよね。
何やろ、難しい、何かな。水泳好きですけどね、いつもなんか水泳はテレビでめっちゃじっくり見ちゃう。柔道ね、柔道ね、いいよね。サッカールール分かるの。ゴールにボール入れた方が勝ちでしょ。あと手使っていいのはキーパーの人だけでしょ。私泳げないんですけど、泳げないからこそいいよね、泳げるのを見るの、泳げる人を見るのね、いいよね。そう、ざっくり。野球の方がなんか難しくない？ルール。今 CS チームメイト見てます。イエーイ。バスケも面白い。バスケはもうさゆながバスケバスケって会うたびにバスケ見に行くってよく言ってて、さゆなからバスケ情報をたくさん聞きます。ちょっとわかんないんですけど、バレーボール、ああ確かに。でもいろいろそのテレビでオリンピックの選手の人が意気込みとか言ってるのを見てすごい楽しみです。オリンピック見るの、日本の選手の皆さん応援しないと。ダンスのオリンピックあればいいのにね。ああ、なんかでも D リーグっていうのがあるよね、ダンスの試合。なんかテレビで深夜にダイジェストみたいなのがやってて、 YouTube？ なんかどっかで配信のやつかな、でなんか見たんです、 D リーグを。めっちゃかっこよかった。新曲のダンスも練習したの。練習中です、今。筋肉痛になりながらコツコツやっています。ロックダンスは今まで本当にやったことなくて、基礎からじっくりやっていますが、とっても難しいでございます。
どこかで披露する機会があれば私を見てくださいな。踊りたい。あ、花火。あ、次は静岡県から花火です。花火実況をします。わあ、すごい花火です。すごい。暗いね、外。さっきそんな暗くなかったけど今めっちゃ暗。うわあ、キラキラしてるよ。すごい。うわあ、カラフル。いや、すごい。大迫力。すごい感動的。なんかこう花火と花火が重なるのって綺麗ですよね。うわー、あとこうやってビヤーンって垂れてるのが綺麗。うわー、すごー、キラキラしてる。すごー、めっちゃいい。という間ですね。それな、実際に見たいですね。本当にそう。手持ち花火今年はしたいね。今年はっていうか今年もしたいし、あとはね、なんだろう、かき氷食べたいし、あと夏って結構体調崩しやすいからね、体調崩さないようにしたいね。そう、リラとももちゃんとあの花火した時はエイトの日、大阪のエイトの日の時期ぐらいだったから、もう2年前とかになるかな。かき氷っていろんな味増えたよね。確かにカラフル。そう、去年は家族で公園でしたかな。シャボン玉した。あれ、花火もしたか。え、花火はしてない気がする。あれ、したっけ。早いですね、時の流れが早い。
しい夏にしましょう。イベントもちょこちょこあるし、公演もちょこちょこあるし、皆さんと楽しい夏になりといいですね。なんか8のみんなで夏祭りパーティーしたい。みんなそれぞれエリアごととかに屋台を出して、でファンの皆さんが遊びに来る。あ、流しそうめんしたい。めっちゃ楽しそうですよね。このコロナ禍じゃなかったらやりたかったよね。関西エリアは何出すの？でもなんかたこ焼きとかになっちゃいそう。たこ焼きとかお好み焼き。私甘いの販売したい。チョコバナナかベビーカステラか綿あめ。たい焼きでもいいけど甘いのを発売したい。マカロンかわいい。マカロンでいいや。うん、あ、でもかき氷もいいよね。あ、リンゴ飴もいいね。フルーツ飴いいよ。楽しそう。じゃ8時になりましたので、そろそろ終わりたいと思いますね。ね、屋台の食べ物ってめっちゃ美味しいですよね。じゃあ一緒に夏楽しみましょう。じゃあまた明日お昼ぐらいに配信すると思います。ありがとうございます。